それでこの階段が急なのがちょっときついよ。しんどい。なんでこれこんな耕されてんの。しんどい。景色上の。なんか最近ようあるかな。今見て。なんか気が合いそうなやつあるで。嫌いやね。おあ、ええ展望だ。ええ景色やわ、これ。あ、すごいな、これ。おおすごいな。